はい、鳥犬チャンネルです。前回アップした動画の続き、モデロイドのビッグダイ X を全塗装していきたいと思います。センバーのサフをエアブラシで拭いて乾かしているところになります。留め軸と回転軸のところはですね、マスキングテープを巻いてかからないようにしてこのように塗装しております。立ち上げは黒と赤褐色でこのように立ち上げして、顔のパーツですね、目に当たるところをガイアのスターブライトブラスを拭いていきます。次にノズルやメカニックのところ、あと関節部分、そういったところはガイアのガンメタルを拭いていきます。ガイアのメタル系はもうとてもいい塗料が多いんですけれど、もう私結構これ好みですね。ちょっと前までやったらね、こういったところはクレオスの国鉄色なんか使ったりもしたんですけどね、最近はこの辺ガイアです。次にホワイトにかかるところなんですけれど、まずはライトブルーを下地に拭いていきます。この辺りね、白塗る前にこういった濃い色の上にグレーとかね、ライトブルーとか塗ると後でね、結構白が乗りやすかったりするんで、こういうことやってます。先に拭いたガンメタルのところはご覧の通りマスキングをして、でその他のところ、赤になるところはね、もう気にせずマスキングもせず、そのままライトブルーのところを拭いていきます。ホワイトももうその上にそのまま塗るんですけど、今白がはみ出して後で赤になるところは、白のパーツのところを後でマスキングテープで上から貼って、はみ出したところはまた黒と赤褐色もしくは寒天色で拭いてあげて立ち上げ直すというやり方を行います。今肩の部分ですね、肩の内側の白の矢印マークになるところを拭いてます。ここはね、結構ボコのパーツのところを今拭いてます。背中のね、この突起物のパーツは外れるんで外して抜きます。そして今は足のインテープのところですね、これも外せるので外して抜いております。こういう風にね、バラバラパーツやととても作業はしやすいですね。マスキングの手間がかかります。胸のところもこういうように外れるので外して拭いております。それから膝のところですね、膝のアーマーのところも塗ってあります。ここは頭部の後ろ側のところのパーツですね。後で赤色も入れなきゃいけないんですけど、このようになります。今度は腕ですね、二の腕。それから左腕のミサイルですね。腕への取り付け部のね、ガンメタルのところはさすがにマスキングしております。次は頭部ですね。もうここはね、分割してないところなんで、もうね、白になるところをライトブルーで塗っております。もうはみ出しはもう気にせずにとりあえず塗っちゃいます。後でマスキングします。ここは左足の甲のパーツです。次はライトブルーに塗った足の甲のパーツを今度ホワイトを塗ってあげます。クールホワイト使ってます。ライトブルーのとこもね、いくらか残しながら後でグラデーションになるように拭いていってます。そして胸の白いところのパーツも今拭いております。左足甲のね、矢印の入っているところのパーツも塗っちゃいます。矢印は後で下出るで黄色で塗ります。次顔ですね。顔は白のところね、マスキングテープで後でマスキングします。はい、腕のストライプのところも白く塗っていきます。はい、腕の白いストライプのところも拭いていきます。キットはもともと赤い成型色の上にここの白のストライプゾーンが塗られておりました。はい、で塗装を白をした後の逆光から外れたところで、ここがちょっと見やすいですかね。こちらで雰囲気ね、どんなマスキングしてたか、どういう風に白吹いていったかっていうのは見えるかと思います。で白吹いたところにこのようにマスキングテープでマスキングをしております。引き続き塗装を行います。これは胸のコックピットのキャノピーですね。シルバー塗った後でクリアブルーを塗ったところです。こちらは頭部のキャノピーのところです。同じようにシルバーを塗った後でクリアブルーを塗ったところ、次は風防マスキングテープでマスキングして赤褐色を塗って、風防のですねフレームを塗ってあげてます。次は
さらにその上に、ピンクを塗りますね。ピンクは、シャー専用ピンクですね。後で気づいたんですけど、これ水性ですね。水性塗料の上に落下系乗っけるのはね、あんまり良くないんですけれど、溶剤をね、落下系の使ったらなんかうまいこといったみたいですね。次はパンツァーレッド使っていきます。これね、ガリアン専用のやつで入れたメタリックカラーのやつですね、ダイヤね。これ結構いい色するので使ってみました。このメタルカラーのレッドはね、そんなギラギラはしてないんです。割とおとなしめです。次は後で白塗りたいところに赤がいるとね、赤の下地が出ちゃうんで、それ隠すためにまずね、黒塗っちゃいます。黒でね、赤を隠蔽しちゃいます。で、その黒の上にまた鑑定色を吹いて、それからね、白を乗っけると雰囲気は良くなります。じゃあ下の黒いところもね、マスキングして黒く塗ってあげました。胸のキャノピーのところですね。ここを黒く塗ってます。青が出てたんでね、それ隠すためにやってます。後でここは赤で拭いてあげます。はい、じゃあ肩のパーツに戻って、肩の鉄部分、ここを石化色、鑑定色ですねで塗って、でホワイトいってます。ライトブルーはね、うっかり忘れて、もうそのまま白で数回に分けて塗っちゃいました。そして残りの赤も全部拭いて終わって乾かしたところになります。このような感じで乾かして、あとはマスキングテープを剥き取っていけばいいかないう感じになっていきます。マスキングテープ剥がしです。ここでね、失敗してるとね、ちょっとこうダメージ食らうんですけど、はい、しっかり乾いてたらね、こういった金属のスパチュラでクイクイってやって剥ぎ取っていけばいいんですけれど、この瞬間が何とも言えないですよね。はい、ちょっと乾きいってないかなとか怖いかな思うときは、竹串なんか使うとね、割とやりやすかったりします。今向いたとこはね、関節の棒になるとこなんですけど、そういったとこはもう塗装前からマスキングしてました。どうしてもね、塗装すると太くなって、でこれポリキャップじゃないんで、もう割れそうになっちゃったりはまりにくかったりするんで、そういった凸部分はね、あらかじめマスキングテープでマスキングしておいた方がいいかと思います。はい、でここのね、チューブというかパイプのところですね、ここもねマスキングしてました。ガイアのガンメタル塗った後でねマスキングしてます。ここがねどうしても挟み込みになるんでね。はい、でここが例の肩のパーツですね。白が凸になってるんで何回かに分けて塗り分けてます。この矢印が何とも言えないですね。いい味出てると思います。今剥いでるね細い、マスキングテープなんですけど、あれなんかタミヤさんからね最近出て、使いやすいですね。で今腕のとこがね、二の腕の白のとこが赤がちょっと回っちゃってるんで、後で筆で、直します。でここもそうですね、赤が乗ってないメタルが出てるところがあるので、ここもあと筆で修正をしてあげました。はい、もうムキムキ向いてってます。肘関節が見えてきます。でここがね、ここの関節が板になってるでしょ、肘のところが。ここがやっぱモデロイドさんかなとは思いますね、良くも悪くも。で一の腕と挟み込みでここの関節が入ることになるんですけどね。はい、であと足ですね。足も結構ねこうね、パーツ塗り分けせなあかんような感じにはなってます。でもね、もともとキットの方はここは塗ってるんで、簡単塗装とか無塗装の人とかでももう楽しめるキットにはなってるんじゃないかなと思います。もう全塗装派はこんな風にしてやってます。はい、膝のとこですね、ここの矢印向くのがねすごく楽しみなんですけれど、向いていきますね。はい、白も見えてきました。黒も塗り分けてます。はい、矢印がぼちぼちきますよ。
かなか向けないですね。苦労してるみたいです。ここでねガリッとやってね塗装面傷つけたらアウトなんですけど、なんとかうまいこと剥がせてますね。はい、剥がせました。そして矢印マークのところどうでしょう、綺麗にマスキングできてるでしょうか。お、成功してますね。であとすねですかね、ここを剥がしたい思ったら、あそこは実は赤に塗ってしまってたんで、後でまたマスキングし直して拭き直してます。であと手のところですね、手のここのマスキングね一番大変だったと思いますシールついてるんですけどね、シールでいいよ言う人はそれでいいんですけど、私はわざわざマスキングして塗り分けをしてみました。マスキングテープねやって、この剥いだ時にうまいこと乗っかってこうね、塗り残しとかはみ出しがなかったらねすごい達成感があります。拳の形もね結構いい感じで造形されてますよね、これね。はい、指にねこんな一個一個赤のねラインが入ってるんで、で腕のラインですね、若干ちょっと赤が漏れてるんで、後で筆でリタッチしなきゃいけません。はい、ここも向けましたね。ではい、内側に、ピンになるところにこのようにマスキングテープで巻いて塗料がかからないようにしてます。かかるとやっぱりねはめにくくなるんで、で受けの方のダボはどうかいうとあんまりしてないです。あんまり塗装をした時にかかってこないんで、怖いのはやっぱねこの飛び出してるところが、こういうところがね、かかるとはめにくかったり、関節部やったらちょっと割れたりするんで。はい、顔の方ですね、顔はね綺麗にできてたら本当達成感が大きいです。はい、ここのね耳辺のこれなんか銃かなんかなんですかね、ここ生えてます。で一応ねピンバイスで穴も開けてあげてくれます。でこの目元がねしっかりマスキングしてね、塗り残しなかったりはみ出しもなかったらとても嬉しいんですけど、どうもうまくいってるようですね。はい、うまくいってますね。次はウェザリングに入っていきます。毎度おなじみの水性ウェザリングペイントのウォッシュアンバーを使っていきます。塗料皿にチューブから塗料をこのように出して水で溶いてね、じゃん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 もう塗りつけていきます。もう全体にね広がるようにワシャワシャワシャと塗っていきます。それで昔はこんな作業してたんですけれど、エナメルでやるとね経年劣化を促進してプラがね割れちゃうことあって、特に可動モデルだと軸が割れたり、ガンプラとかだとね角が折れたりってよくあることなんで、もう最近水性のこういったの使ってます。そして塗り終えたらこのように濡らしたティッシュペーパーでね拭き取っていきます。お金に余裕がある人はねティッシュペーパーとかじゃなくてキムワイプを使えばねいいかなと思います。どうしてもティッシュだとねこうちぎれたりね、毛羽立ったものが残ったりすることがあるんで、もうそこはね、皆さんの懐事情次第いうことかなと思いますけれどね。溶剤じゃなくてね水で取れるいうのがいいですね。でどうしても取れないところはねタミヤのアクリル溶剤のやつね、あれ使えばね簡単に落ちてくれます。専用の溶剤も売ってるみたいですけどね、まだ使ったことないんでね何とも言えないですけどね。次はね黒色で、同じシリーズのウェザリングペイントの黒色でちょっと渋く決めていきたいと思います。白地がメインのところはねあんまり黒使わない方がいいかなとは思うんですけど、赤いところとかねメタリックのところはこれ黒塗ることで割と締めてくれると思います。こういったところですね、割とギュッとこう塗装を締める感じになるかなと思いながら、そこを期待しながら塗っております。本当にね今頃はこういったいいマテリアルが出てきてるんでね、とても助かります。もともとはね戦車やる方がね開発に携わって、吉岡さんだったかな、携わったいう感じなんですけどね、もう使い勝手いいです。ハンドリングがいい材料の一つ、おすすめアイテムでございます。スミレなんかもねこれのおかげでだいぶ自分的にはもう楽にできるようになったかないうのもあるんですけど、こうやって
ねベタベタと塗っていきます。もうね気にせずベタベタともうじゃんじゃん汚していきます。楽です、とても。あとはまたティッシュペーパーで拭き取っていくだけになります。お尻のモールドもいいですね。これ結構いいモールドだと思います。これもねウェザリングすることで浮き上がってきます。はい、そしたら濡らしたティッシュペーパーで叩くように拭き取っていきます。はい、どんどん叩くように拭き取ってます。でわざとねこう線残したいときはねこう引っ張ったらいいのかなと思いながらやってますね。濡らしたティッシュペーパーでどんどん拭き取っていってます。拭き落としすぎるとねちょっとねまたねそういったところはもう一回入れ直しとか、水性塗料で作った、スミレ剤なんかがあるのでクレオスのね、水性塗料とか使うんですけど、マジックリンと混合するとね割と毛管現象起きてくれてエナメルみたいに使えたりするんで、そういったのでまたねリタッチとかします。これでボディの作業が終わって、後で腕と足と顔をやりました。次はねボディのエッジに当たる辺を特にねこういったアクリジョンの焼き鉄色でウェザリングしていきたいと思います。ちぎった食器洗い用のスポンジなんですけどね、さっきのこれをねアクリジョンを固まってるのを溶いてあげて、でタミヤのねアクリル用の塗料でちょっと溶いてあげます。ちょっとね揮発して固めになってきてるんで、竹串でこうかき混ぜてて、かき混ぜ終わってから溶剤で絵皿のところで薄めてあげます。タミヤのアクリル溶剤です。これ20代の頃買ってまだなかなか使い切らんのですよね。実は溶剤を絵皿に移しまして、そして竹串についてる塗料をこのように溶かしていきます。でスポンジでね洗うように取ってこすぎ取ってあげてスポンジにつけてあげます。つきました。それでこれねポンポンポンともう使い捨てのマスクにつけてあげて、カサカサになってからポンポンスポンジをビッグダイ X に当てていきます。なんかねマスク捨てるにもねちょっと環境に優しいとかそういうんじゃないんですけど、 SDGs じゃないんですけど、一応さらにこうね趣味の世界で使ってから捨ててあげてます。一応プラスチックなんだよねマスクってね。意外とこうプラスチックって気づいてない人いるんじゃないかな思うんですけどね。どうしてもレジ袋とかの方を気にされてる方も割といった感じなんですけど、プラスチックです。でこのようにトントン叩いていって汚しを入れていってあげます。特にエッジのところねちょっと黒っぽくしたいんでこのように叩いていってます。でつかなくなったら何回も同じ作業を繰り返してポンポンとつけていってあげます。ちなみにマスクはね、使ってすぐのもんじゃなくってもう日がだいぶ経ったものを使っております。次はですね銀のチョロハゲやっていきたいと思います。久しぶりにねタミヤのフラットアルミのエナメルを使います。エナメルはねもうあんまり使わなくなってる塗料なんで、これもね20代の頃買ってなかなか使い切らない塗料の1個なんですけど、久しぶりに銀チョロハゲするので竹串にね塗料をつけてちょいとエッジのところとか今やったように筋彫りのところにつけていってます。もう蓋についてるぐらいのね塗料をつけてちょいとちまちまと各所やっていきます。人によってはね筆でやったりとか、あらかじめシルバーを塗っといて上に塗装して、その上の塗装剥いでね下地のシルバーを見せたりとか、いろんなやり方あるかと思います。皆さんね、こだわりのやり方でやったらいいかなとは思うところです。ちなみに私のやり方だとね筋彫りにシルバーまた入っちゃったりするんで、そこまたリペイントは必要になる時があります。黒でね筋彫りまたねいっちゃわないとっていうことがある。はい、それではね完成しましたので、分離したところから回していきたいかと思います。
そしたら合体の方していきます。台座から外しまして、で台座、ここピンね、台座につけるようになってて、ここのね蓋閉めちゃいます。で蓋のね向きをね間違うとこんなになっちゃうんで、これ今悪い例です。でまたね入れちゃったら外れにくいんで、スパチュラとかでね外さないとね危ないです。こういったスパチュラでね隙間にクイッと先端に入れてあげてあげます。で向きを正しい方向にしてギュッと入れてあげます。はい、はまりましたね。そしたら胸パーツと足パーツからいきますか。もともとがね、動画見たらなんかねあるんですけどね、もうだいぶ忘れちゃったんで、こんなんでよかったかな思いながら合体させますが、ここのノズルを外します。ここはさすがにね完全合体表現は難しいところかと思います。外してあげます。そしてねここを折り曲げるんですね。はい、このように折り曲げちゃいます。足のところ、はい、折り曲げちゃいます。ここもまっすぐにします。もうねポリキャップ使ってないんでちょっとねきつくなると怖いですね、このモデロイドっていうのは。はい、で股関節もねちょっと怖いんですけど、はい、胸と合体させてあげます。でね胸のここのノズルもね取り外しになります。はい、でねちっちゃいノズルにしてからこちらと合体させます。合体しました。下半身と体が合体して翼を締めてあげて、ここのかかとですね、かかと出すのに足裏のパーツを開けてこのように引き出してあげます。反対側も同じように上に引っ張り上げて、そしてこのように引き出してあげます。ここのギミックはねモデロイドの独特なのかな、他の玩具とかもそうなのかな。それから今度顔ですね。顔パーツはコックピットをねまず下げてあげます。鼻の位置もねこれで下がります。はい、スパチュラでグッと押し込んであげます。で開いた顔の左右を締めてあげます。締めてなかなか締まらないでね、背面のところを見ながらこのように締めてあげます。で首のところ、ここもね今外したパーツがあるんですけど、ここも外さなきゃいけないんで外して入れてあげます。で胸のコックピットを下げてあげます。で肩ですね、肩がこう垂れたままなんで肩の穴を引き出してあげます。はい、反対側も同じようにします。で腕ね、ここ今左の親指で持ってるみたいに肩を押さえながら腕軸は回さないとピキッていきそうでちょっと怖いですね。はい、で手首ですね、手首を差し込んであげます。クイッと差し込んであげます。はい、差し込んであげることができました。はい、でこれで完成かなと思いきや、はい、まだ実は、はい、足の裏側ですね、ふくらはぎのあたり、関節、膝裏のあたり、ここにねこういったのを入れないといけません。はい、ここを差し込んであげて、これで出来上がりですね。
モデロイドね結構動くんで、これからそれをお見せしたいんですけれど、これね、はい、膝がここまで動きます。番組中はねこんなに動かなかったです。もうほんと戦隊ロボのね箱ロボの動きぐらいしかしなくて、もうほとんど動いてなかったですね。こいつはこんな動き絶対なかったんですけど、かっこいいのでこういうポージングをしてみます。こだわる人はねこんな格好せんかったやないのって言うでしょうけど、まあ、かっこいいから何でもありで、はい、右腕を突き出して足を踏ん張って構えたポーズを取らせてみました。モデロイドね値段も結構高いんですけどね、でも世の中になかなか出ないアイテムやってくれるんでね嬉しいですね。でもちょっとねお財布事情厳しくなってきましたね。あとね胸のギミックでこういったところがね開いたりします。チグはいりますけどね、こういったスパチュラね。そしたらまた皆さんご視聴ありがとうございました。